では手はず通りに動こう。倒してしまったらダメなのでは。俺が援護に向かおう。始める。見つける前に倒したらダメよ的な。聖林の章、復讐の時。ん？あれ背景違う。何？え？復讐の時？え？終わりだ。どれだけ待ちわびたか。貴様を倒す気よ。無感。使いこなしてる。え？何の剣？あ、シェズ。頑張ってシェズ、負けないで。どうしたの？シェズ？デュラル君？え？悪いが、僕も簡単には諦められない。奴の心臓を打ち砕き、忌まわしきチューマを滅ぼす。え？そのために戦ってきたのだから。ずいぶん遅いな。二人はまだ戻らないのか。は。特に報告も入っておりません。帝国の残党に襲撃された可能性も。いや、シェスがさ、散々自分が暴走したらとか、この力がどうとか、確かに匂わせてたから、いつかはあるんだろうなとは思ってたけど、ラル君、ソティスちゃんに何されたの？陛下、まずいことになったようです。先刻石膏から知らせがあったのですが、この先の森に魔導士の部隊が浮上し、我々を迎撃しようとしているようです。魔導士だと？アリルに現れた連中の残党か。まだ分からん。だが皇帝の捜索に出た者たちが襲われた可能性もある。全然話が見えませんけど。え？まさか。陛下、急ぎ向かうべきかと。ああ、シェズナシマップってこと？大変です。あ、二人を発見しましたが、二人は交戦しています。いきさつは不明ですが、戦況から察するに隊長殿が攻撃を仕掛けたものと。何？すぐに向かおう。二人に何が起こっているのかを見定めなければ。森はいい？おい、まるでこうした状況も予想していたかのような口ぶりだな。そうだ、あれ、ヘリ君とかあの力が危ういものだっていう悩みは聞いてなかったのかな。自分が仲間に刃を向ける可能性を他ならぬあいつが口にしていたからな。うん、あいつは自分がコルネリアやミュソンの同類ではないかと長らく思い悩んでいた。自分が奴らと同じように突然豹変し仲間を襲うのではないかと。だから約束したんだ。豹変して誰かを傷つけた時には俺が始末をつけると。ディミトリー、何はともあれ泣いちゃう。一刻も早く詳しい状況を把握しなければなりませんね。ああ、骨の折れる戦いになるだろう。皆気を引き締めて臨もう。ん？シェズと、え、シェズと戦い、え？お、あ、え、休みなく。あら、え？あ、でもレベルが、あ、え、このアイコンかっこええ。しかも武器も、メルカリじゃない。49と49の戦いってこと？撃破していいんだよね。待て、どういうことなの？貴様だけは見逃すわけにはいかない。今は彼らの戦いを止めなくては一刻の猶予もない。急ぐぞ。あ、マジ？あ、じゃあ取り手とかやってる場合じゃない。知らぬが、まあ、あ、ソロン、え、この状況を利用してくれる。始末せよ。は？
動士部隊が動き出したようです。奴らとの戦いも避けられないか。またゾロゾロと獣たちが現れたわね。奴らと見つめせてあげるね。えい、昇竜拳終わりだ。いいね、アネトちゃん。あ、ガード崩せるんだな。正直槍リミ君全然使ってないんだよな。あ、ちょっと誰誰誰。あ、ちょっとなっちゃん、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 ちょっとまずいな。メーチェ、メーチェ、あー、試してみてもいいかしら。はい、頑張ってみるわね。ちょっとみんなそっち行ってんだ。ユーリスくん、ユーリスくんも正直こっちなんだよな。ここどうやったら楽？これ欲しいんだけど。トクとゴロウジロってな。うん、始めるぞ。ドゥーちゃんもこっちですね。こっちは、あ、さて任務開始だ。うん、そのために連れてきた。受けくれ。他の者に構っている時間はないんだ。シェスやるよ。約束だから急ぐぞ。倒してしまっても助けてしまっても構わないんだろ。正気に戻ってくれ。どうせ、これは邪魔が入りすぎる。あ、え、ちょっと、おい、試してみてもいいかしら。なしてそっちに行く。頑張ってみるわね。ロドリグさんもシェズを止めて。さて任務開始だ。一丁やるとするかね。おティミーは、ここは、ここどうやったら開くの？なんかどんどん移動していく感じ。ここはどうやったら開くんだろう。まあディミ君は追いかけ続けよう。何の魔法か。このままでは拉致が開かないな。どうする？ね、シスそんな。どこに現れるかわかりません。手分けして各所で待ち伏せるべきかと。用などないというのになぜ邪魔をする？倒されたら困るのよ。よし。どこにの戦力も投入せよ。次から次へとキリがないな。わ、そっちはどうやっていく。イノシシの言った通り骨の折れる戦いになりそうだ。あやつはどう見ても、いや、そんなはずはあるまい。とりあえず拠点潰すか。はい、ごめん。試練は無用だな。痛いね、痛いね。次はどこ？付近でエーデルガルドらしき人影を見たという報告が入りました。よく見つけてくれた。だがこの状況ではしばらく迎えそうにないな。王国軍はよくわからん連中と交戦してるが、エーデルガルトは捕らえたのか。捕らえてないよ。あ、試してみてもいいかしら。頑張ってみる。いけるかな。クロちゃんは僕も見習わねばならないよ。え、褒めてくれんの？
あ、とりあえずみんな好きに動いてもらって、あ、その技は、あ、よかった、回復間に合った、はい、ごめん、これでいいのでは。あ、でも、あ、エヴァちゃん、エヴァちゃん、あ、ちょー、好きだな、やられたままなんて気に食わないわ、覚悟することね。どこ？では手はず通りに動こう。あ、ドゥちゃんがいる、ドゥちゃんがいる。ディミ君ちょっとそっち任せて、ドゥちゃん行こう。ここは俺が。そっちじゃない。道に迷う。え？なんかピアスだかビアスだかわかんないけど、このババを買うっていうことね。いや、ドゥーちゃんもなかなかあんま使ってないからわかんないんだよな。はいはい、わかんないけど、エネルギーランク、いけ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 、くそ、あ、もうちょっともうちょっと、よし、ありえないわ、シェズ、はい、エネルギーだ、ボコボコだな、あ、ここまで、あの、エコちゃん、エコちゃん、後方に移送しておくとしよう、うん、ありがとう、助かったよ、助かった、わざわざありがとう、親が子を助けるのは当たり前だですね、ん？敗北条件、ん？かくなる上は我が手で始末をつけよう。いや、あのクロちゃん何？ではちょっと試しにクロちゃんとこ行ってみ。え、行けなくなってる、行けなくなってる、なんで？やつもやはりコルネリアたちと同じ、捕らえてあの日の真実を吐かせる。やるけど、え、何だったんだ、何だったんだ、相変わらず愚かな獣どもだ。なんで脱走？申し訳ございません。陛下、俺たち逃走を許してしまい、あいつが逃げた。逃げた。あ、では手はず通りに動こう。倒してしまったらダメなのでは？俺が援護に向かおう。始める。見つける前に倒したらダメよ的な。倒すよ、じゃあ。だってシェズいの、え、あ、でも、あ、メインのあれじゃないから倒しちゃっていいのかな。やるね、手加減は無用だな。あ、ちょっと時間ロスしちゃったかな。シズは？わしが、ようやく獣に遅れは足らず。シズもエゴちゃんも、てか、あの突然現れたクロード君は何？え？クロ
ちゃんと合流しておけばよかったかな。地下に戻り体を。お。貴様、やはり貴様だぜ。許してくれ、ソロ。え？君の犠牲なくしてこの世界は救えないんだ。やっぱそっちサイドなの？やだわ。ザースよ、深淵をたゆたう闇の帳よ、我が鍵と天地の断りにおいて勝利の門を開け。どこへ？ディミトリ、無事か？ねえ、エガちゃん見なかった？エガちゃん、クロード、お前こそ。敵がまだ近くにいる。手分けして。あなたたち。エーデルカルトなのか。それにしては雰囲気が。私を知っているの。そういうこと？あなたは。いや、だけど。わからないわ。どこから。ピッチャーエガちゃんにならないよね。いやよ。おいおい、こいつは。は？え？連れてかれた。は？いや、倒してよかったなら倒せばよかったな。え？まあいいか。本当に本当に長い戦いだった。え？このままでは僕らの種が途絶えてしまう。え、誰？僕は世界を取り戻さなければならない。奪われたものを奪われたままにはできない。ラル君ではない。だから僕が生まれた。あの、説明して。ああ、だから君を作り出したんだよ。世界の循環、すなわち魂の再利用、かつての僕が求め続けた秘術だ。再利用する核で欠陥品を作り出すことは許されない。取り返しがつかないんだ。自分自身で引き継いで皆を救う成果を得なければいけなかった。僕という人格が起動した時、僕には何もなかった。水の音、泡の音、巨大な何かが動き続ける音、それが永遠にも続くと思われたが、変化は突然に訪れた。何かが砕かれる音、流れ出る水、青白い影が僕を包み込む。けたたましい音が鳴り響く中、僕は必死に歩いた。光を求めて。あれは想定外の事故だった。全てが文字通り水泡に帰したかと。君という存在を作り上げておいたのが思わぬ形で役に立ったよ。僕が僕になる、それが僕の役目。そのための障害は全て排除しなければいけなかった。そうして世界を救済する。灰色の悪魔に宿るジューマを撃って。理解してくれたようだね。さあ、君たちの肉体を僕に返してほしい。君たちには本当に申し訳ないが、これは最初から決まっていたことなんだ。聖林の章、深淵の中で。あ、本当、さっぱりわかんないんですけど、何が起きてんの？あ、ここはシェズ？シェズ大丈夫？おっと、とりあえず武器はなしだ。なるべく動かないでもらえると助かる。あ、捕獲してくれた？え？あなたはクロード、無事だったのね。
無事だったも何も、俺もディミトリもいきなり派手な魔導に巻き込まれたんだぞ。あ、もしかしてあの一番最初に出会ったあそこの再現をする感じ？ああ、あれはお前の仕業だったのではないのか。俺たちは気づいたら揃ってこの暗い謎の空間に転がってたんだ。その様子では何も覚えていないようだな。お前は豹変し仲間に剣を向けた。一度は混沌させて捕らえたが、目覚めて逃げ出したお前はやはり別人のようだったと聞いている。混沌させて、あ、いえ、おぼろげだけど記憶はあるわね。でもそう約束したからディミ君は守ったんだよ。そうよ、ラルバが灰色の悪魔を撃てと。あれはラルバだったの？ラルバ？あ、そっか、知らないもんね。いつからか声がするのよ、私の頭の中で。頭の中で？ちょっとクロちゃん、あの変な人だと思わないで、本当の話だから。おかしな話でしょ。だから誰にも言ってなかったんだけどね。うん、そのラルバというものが突如として牙を剥いたということか。あれ、メインテーマのアレンジか。ええ、信じてはもらえないでしょうけど、そういうことだと思うわ。私から言えるのは、ここにはラルバの謎の術で引き込まれたってことと、どうやら今の私の中にはラルバはいないってことね。え？いない？どういうことだ？どこ行ったの？自分の中に存在を感じないのよ。その代わりどこか遠くにいる気がする。遠くってどこだよ。話が漠然としていて正直さっぱりだ。エガちゃんは大丈夫？少なくとも今はいつも通りの様子だし、俺は信じてやりたいと思うが、うん、いやね、難しいところではあるよね。まあ今議論すべき話でもないか。どうせ答えは出ないだろうしな。それより俺たちはこの得体の知れない場所を抜け出せるのか。遠くとは言ったけれど、どうもラルバがいるのはこの闇の中な気がするの。ラルバを見つけ出して術の正体を突き止めれば戻れる可能性はあるかも。今のところそこしか希望ないもんね。と、これはまた随分と楽観的だな。闇言ってる？それしかヒントないの。だが、うん、他にこれといった情報もない今、それにかけてみる以外の道もあるまい、うん、一度周囲を見て回ろう。何か手がかりか？エガちゃん？エガちゃん？デミトリ？おお、いきなりどうしたんだよ。大丈夫？大丈夫か、エーデルガルト。やはり君も巻き込まれていたんだな。一緒じゃない。あなたどうして？ここはどこなのかしら。あれ、正気に戻った。俺たちにもわからない。とにかく戦う意志がないことだけは理解してくれ。今戦ってる場合じゃないから。俺たち、あなた以外に誰が。ディミトリ、どこへ行くの？何か気になるものが。エーデルガルト！？どうやら私の預かり知らないところでいろいろと物事が動いているようね。俺たちだってよく分かってないさ。それよりエーデルガルト、さっき顔を合わせた時とはだいぶ様子が違うみたいだが、どうしたんだ？そのさっきというのがいつのことかわからないのだけれど、記憶がないのかな、その操られてた時期の。つまり、うん、前後の記憶がないのよ。あの、どこだっけ、あそこ、あそこで出会ってから先の記憶がないんだよね、きっと。最後の記憶は、あ、そう、アリアンロッド。アリアンロッドね。そこにいるディミトリと対峙していた時にタレスが現れ、私に闇の窓を。それは半年以上前のことだ。うえ、フェニア子爵の言によれば、君は長らくエーギル公の傀儡であったと聞いている。うん、そしてエーギル公もまたタレスに踊らされていたと。
半年以上ということは帝国は、ちょっと待って、エガちゃんの気持ち考えるとちょっとつらい。だってエガちゃんは帝国とか帝国に住む人たちだとか、まあ部下だとかね、みんな守りたくて、まあそれだけじゃなくてみんながよりよく暮らせるようにってこの戦争を始めたんだけど、そんな人たちに多分自分は望まぬことをしてしまった可能性があるとか、いろいろ考えたらこれぐらい悲しい声色になるよな。あなたたちに聞いても仕方がないわね。この本当喋り方というか声色つらい。帝国はアリアンロッド海戦で王国と戦ってから様子がおかしくなった、うん、国は荒れ、軍機も乱れ、その暴虐っぷりに王国と同盟は手を結んだんだ。俺たちは帝国を止めるための戦いの真っ最中さ。連合軍と帝国軍はアリルで激突し、帝国軍は回走、君はエーギル公と共に逃走した。エーギル公を撃って君を探す途中、何者かの術に巻き込まれ今に至る。解説ありがとう。耳を塞ぎたくなる話だ。うん、おそらくタレスは何らかの術で私を操り、国を欲しいままに動かしているのでしょう。あの男はかつて私の叔父アランデル公の肉体を奪い、摂政として国を牛耳っていた。その繰り返しをまさかこんなより最悪な形で実現してくるなんて。エガちゃん辛いだろうな。やはりタレスの正体はアランデル公だったのだな、うん、エーデルガルト、あなたも手伝って、ここを抜け出す方法を探さなきゃいけない。構わないと言いたいところだけれど、せめてもう少し状況を教えてちょうだい。まあ時間があれば丁寧に説明するんだけどね。私は半年以上眠っていたようなものなのでしょう。まあそっか。そうだな、周囲の捜索に出るのは少し休息を取ってからにしようか。うん、ザラスの闇。あー、なるほど、一旦セーブしよう。まずディミトリ行こうか。あ、ありがとう。無理はするなよ。うん、何かとわからないことばかりだが、ひとまずはお前が無事で本当によかった。どこか不調や怪我はないか、何かあったらすぐに行ってほしい。うん、いやディミ君だ、いや、それはこっちのセリフよ。私は散々暴れたみたいだし、怪我とかしてない？ あ、俺の心配なら無用だ。見ての通り、どこにも怪我はない。さて、まずは周囲を探ってみるとしよう。今置かれている状況を把握しなければ。いや、よかった。ほんと、ごめんね。嫌なこと、やらせちゃって、本当にごめん。あの話？これは何かしら妙な力を感じるけど。脱出の役には立ちそうだな。今は利用できる。ん？あ、なるほど。やれやれ、うん、このままここから一生出られないなんてことはないよな。まさかこんなことになるとはな。分かってたらいろいろと準備をしたんだが。え、準備？何しようとしてた？準備って何よ、また悪巧み？これは参ったね。いやいや、なんでそうなるんだ、信用ないな。俺も、俺が急にいなくなったからな、仲間が困ってると思っただけだ。ま、幸いにしてここには諦めの悪い連中が揃ってる。せいぜい力を合わせてやろうぜね、頑張ろう。え？ん？ディミトリとエーデルガルトが何を話してるのかしら。え、ね、エガちゃんに話聞いてない。何か言いたげね。あ、多分大丈夫だよね。せっかく話をする機会を得られたのに、うん、いざ相対してみると難しいものだと思って。せやな、俺たちが腹を割って話し合うには少しばかり人が死にすぎた。
そうかしら。私はそうは思わないけれど。半年間の記憶ないでしょ。でもあなたにしてみれば、人を死なせすぎた私に悪腹はないのでしょう。だとしたら、あとは交わらぬ互いの道をただ信じて進んでいくだけよ。そういうつもりで言ったのではない。だが結局はそこに帰着するのだろうな。せっかく得られた機会だから、エガちゃんが何を目指してるのかっていうのは聞いておきたいけど、今そんな状況じゃないよな。俺は己の選んだ道を正しいとは思わない。だが相応の覚悟を持って選んだつもりだ。うん、私も道を選べているといいのだけど。心配だよな今の帝国。まあいいわ。こうして口を動かすより足を動かした方がきっと有意義よ。うん、そうだな。だがその前に一つだけ俺の質問に答えてほしい。うん、コーヒーアンゼルマの母親の行方を知っているか。どうして私にそんなことを。皇帝ならば彼女の行方を知っていると言った者がいた。大方妄言だろうが。そう、私が彼女を最後に見たのはもうずっと前の子供の頃よ。その子供の頃っていつ。帝国を追放される直前の。あ、その後のことはあなたの方が詳しいのでは。その後会ってないの。そうか、そうだよな。でもダスカーの悲劇を起こした後どうしたの。ありがとう、答えてくれて。さて、まずここを抜け出す方法を見つけなければ。ええ、何においても外へ出ないと始まらない。地震。いきなり揺れたな。本当に何なのかしらこの空間は。この空間見た時に私は FF10 の真の体内を思い出したな。なんかそんな感じするよね。立てるかエーデルボルト。なんやこの一万円。わ、大きい声出たわ。あ、ほら、あの無印の時はさ、そのリミ君がね、殺してやるって言って、あの地面を這いつくばってたじゃない。でエガちゃんはそこに斧を構えてさよならっていう、あれのさ逆じゃない。オマージュっていうかね、私はそう思うんですけど。わっ、最高かよ。デスクトップにしたいな。ありがとう。あ、今ばかりは、うん、互いの立場など気にしても仕方がないだろう。うん、そうね、気にしないことにしましょう。これ倉花さんかな、やっぱり。あ、どうだろう、倉花と。あ、ふと昔のことを思い出したわ。子供の頃にね。あ、エガちゃんはリミのこと気づいてないんだよね、確か。しゃがみ込んだ私の目の前に急に手が現れて、思わず手を取ってしまった。相手が誰かを確かめもせず。成長していないわね、私も。ディミちゃん、それってリミトリ、どうかしたの。やっぱ覚えてないんだな。ま、多分ちっちゃい頃とすごい変わったもんね、ディミ君は。お池に成長したもんね。いや、俺もいつかこうして誰かに手を貸してやった記憶があるなと思って。エガちゃん探検持ってんのかな。あなたはしょっちゅうやっていそうよね。そういうことじゃないんだけどな。誰に手を貸したのか全て覚えてはいないんじゃないかしら。あいにくと俺は大事な相手の顔を簡単に忘れられるようなたちではないのでな。大事な相手、まあ本来いつもだったらここでねピピキャキャ言うんですけど、本当あのディミドリにとってエガちゃんって悔しいけど特別な人だからな。さあ、これ以上無駄口を叩いていたら二人に呆れられてしまうわ。この空間を脱しましょう。うん、
戻ったところで私が無事でいられる保証はないけれどね。うん、わあわあ、メガちゃんは覚えてないってなあ、まあ、知ってただろうけど。なあ、リミドリー、何をしているの？置いていくわよ。ああ、行こう。エル。ねえ、ちょっと。ねえ、いや、わかる。頭抱えるよね。は？は？あ、ああ。なんか寂しそうだな、こっち見てんの。ごめんね、他の男と話して。あ、でも話しかける前にちょっとここ使うか。各施設、うん、各施設使えるのいいんだけど、誰がこれやってんのかな。いや、エガちゃん、さっき何あのエモいの、突然やめてよ。全然心の準備とかできてなかったからねえ。うん、正直に言えばあなたたちの話は梅雨ほども信じられないわ。うん、だからといってどうもできないけれど、ここがどこかもわからないし、気遣う、いや協力して。気持ちはわかるけど協力は頼めない。私たちもわかってないのよ本当にね。ええ、それは構わないわ。誰かに命を握られているという状況には慣れているもの。うわ、おあ、そういうこと。あれはディミトリとクロードが話し合ってるのね。それぞれに会話が用意されているということね。クロード、そろそろ聞かせてもらおうか。戦いの先にお前が何を望んでいるのか。え、ここもなんかスチールが、新規スチールあったらどうしようかな。横島な考えはないって言ってもお前は納得してくれないよな。うん、はっきり言おう。俺の望みは中央教会を、大司教を排除して。え、正直に言うのそこ。今の凝り固まったフォドラの秩序をぶち壊すことだ。ぶち壊すだと？だと？あ、紋章と引き換えにお前たちに責務を課し、自由な人生を奪っているのは誰だ。お前やお前の友が望まぬ地位を、望まぬ婚姻を強いられるのは誰のせいだ。はあ、それに教団はフォドラの外の国との公的な外交まで禁じている。うん、スレンやアルビネに近いファーガスにとっても面白くない話だろ。アルビネって地名なんだ。アルビネビネガー、アルビネってなんか野菜あるよね。要するにお前たちは教団にこそ良い感情を抱いていないのであって、うん、ファーガスという国そのものに敵意を抱いているわけではないということだな。うんうんうん、ああそうだ。俺たちにはお前らと戦って得なことなんか何もないんだよ。本当？それに敵も教団そのものというより意思を決定してる連中、教会の上層部だけだ。セテスさんとかマリア様とかよね。クロード、お前の考えは理解できる。個人としては賛成してもいいとさえ思う。うん、個人としては？国王としては反対か？急ぎすぎてもろくなことにならないって感じだよね。理由は3つだ。まずファーガスにとって教団の排除は王権の否定を意味している。うん、王の不在は人々に混乱と戦火をもたらす。その時お前たちは責任を取ってくれるか。悲しい顔だな。2つ、闇雲に教団を切り捨てては教団や教団に近しい者たちとの軋轢を生むだけだ。うん、そして3つ、痛みを伴う改革を行えば民にもお前自身にさえも危険が及ぶ。え？クロちゃんのことも心配してる？ま？最初の二つはともかく、
最後の一つはうなずけないな。心配はありがたいが、危険は承知の上。それでも俺は挑戦する道を選ぶよ。わからないのか。お前が切り捨てようとしている者たちもお前と同じ人間なんだ。わかって言ってんだろうな。どんな新参希望を巡らせて、どれほど危険を犯さぬようにことを進めたとしても、そこに不利益を被る者がいる限り、いくら目をつもうとも必ず報いは来る。そこで報復っていうか、やり返されたのがディミ君の多分お父さんなんだよな。俺は人々を切り捨てる罪深さも、その報いも嫌というほど味わってきた、うん、誰もが報いを受けるもんなんだ。それを恐れてちゃフォドラは前に進めない。古いまま取り残されたフォドラに待っているのは滅びだけだぞ。前に進む前に足元を固めておかなければいずれ必ず瓦解する。それに切り捨てられて苦しむ者がいるのなら、俺は彼らにも手を伸ばすべきだと思う、うん、そうかい。全てを救おうとするお前の理想は俺には眩しすぎるな。ねえ、でもそれを青臭いとは多分言わないんだろうな。俺からしてみれば何にも縛られないお前の姿勢が羨ましく思えるよ、クロード。俺の目指す世界ではお前だって立場に縛られないで自分らしく。いや、ディミトリ、みんなを救おうとするお前の心根は正直好きだよ。ありがとう。お前が王でなかったら俺たちはきっと友であれただろう。そっか、立場が立場だから難しいのかな。友達になってほしいな。友か、その言葉そのまま返そう、うん、お前といれば俺にもまた違ったフォドラの姿が見えたのかもしれないな。まあイフを語ったところで仕方がないって分かってんだろうな。アスチルない。うんふん、ん、あ、新規スチルなかったな。一旦セーブすっか。